私のジャッキーニュースチャンネルへようこそ。誰かに熱愛スキャンダルがあるたびに、総監督の向井地のもとには厳しい声が寄せられ、深く悩んできた。結論が出にくい AKB の恋愛禁止はどうなるのか。総監督向井地ビヨン最高宣言の背景。きっかけは中心メンバーの岡田奈々25が19日のふみはるオンラインでに5次元俳優との交際が報じられたこと。向井地はあなたが悲しむ姿もあなたがファンの方を悲しませる姿も見たくなかった。こんなに近くにいて何もできなかった私にも責任がありますと綴り謝罪した。長年続いたアイドルの恋愛禁止論争に終止符が打たれるのか。AKB48 で総監督を務める向井地ビヨン24が20日自身のツイッターを更新。誰もが知るグループ内の恋愛禁止について改めて考え直す時代が来たとの思いを綴った。果たして恋愛禁止ルールの実態はどうなっているのか。どういう結論になるのか。この曖昧な状況に終止符を打つべく、総監督という立場の向井地が発信した意味は大きい。誰かに熱愛スキャンダルがあるたびに総監督の向井地のもとには厳しい声が寄せられ深く悩んできた。今回、曖昧な恋愛ルールについて改めて考え直す、と綴り、結論を公表するとしたのは、何とかしてほしい、という心の叫びにも思える。AKB48 が恋愛禁止について見解を発表すれば、それがアイドル界全体のスタンダードになるかもしれない。文章では、あなた、と表現しているが、複数の関係者は岡田の交際報道を念頭に置いたものであると認めた。さらに、向井地はツイッターで、そして今まで曖昧になっていた恋愛禁止というルールについて改めて考え直す時代が来たのだと思います。運営と相談し、どのような形である必ず結論を報告させていただきます、と報告した。向井地が曖昧と言った通り、恋愛禁止をめぐっては、実際に明文化された契約としてルールが存在していたのか、口頭で通達されたのか、それとも暗黙のルールなのか、ファンやメンバー、関係者の間でも見解が分かれてきた。取材によれば、グループの契約事項などに恋愛禁止のルールは存在していない。人権問題に発展しかねず、当然だろう。元スタッフによると、グループ創世期には広告契約上で恋愛スキャンダル禁止が盛り込まれたことはあった。10年以上前になると思いますが、広告出演契約書に記載されていました。イメージや社会的信用を失墜させるような行為があった場合に、損害賠償などの項目がありますが、女性アイドルグループということで恋愛に特化したスキャンダルを禁止したのでは。当時、これを恋愛禁止と捉えたメンバーがいたのは間違いないと思います。昔は男性との写真流出だけでも謹慎処分となった。2012年には、サシハラリノも恋愛スキャンダルで AKB48 から HKT48 への移籍を命じられ、受け入れた。ただ、基本的に明文化されたものではなく、あくまでも暗黙に過ぎなかったが、恋愛禁止ルールが機能していたことも確かだ。しかしここ数年、メンバーが自ら活動休止などを選ぶことはあっても、運営サイドが謹慎などの処分を下したことはない。メンバーの恋愛問題をめぐっては、ファンの間でも意見は分かれるだろう。認めたら離れるファンもいるだろうし、認めなかったら今度は人権問題にもなってくる。一体どういう結論を出すのか。難しい舵取りを迫られている。私のビデオを見てくれてありがとう。最新のビデオを受け取るために、私のチャンネルを購読してください。